どうしようもないうずきが私を襲う。このうずきを沈めるために私は誰でもいい、誰かを殺す。イブルローズ、この娘知ってる。名前、この娘の名はレイコ。帰れレイコ。待って、どうして私のこと。まさか。ああ、あなたがイーブルローズ？ヒール最強らしいけど、見るからにただものじゃなさそう。お前じゃない。私の相手はお前じゃない。この私じゃ役者が足りないって。お前、殺す。上等、ぶっ潰してやる。
ほら、こいつじゃない。このうずきを止めるにはもっともっと血を。一つ聞いておく、日の本富士子、この名に覚えはあるか。所詮傀儡、聞くだけ無駄ということか。死んだ。何？不二子、殺した。殺しただと？バカな。それでは貴様は、お前も殺す。片腹痛い。しらを切り通すつもりならそのかぶいた面剥ぎ取ってくれる。
この目障りな犬め。よくやったわ、イーブロン。さあ、用が済んだらお前の住むお戻り。日の本、藤子。日の本、レイコ。どうした、さっさと戻れ。犬に何か吹き込まれたか。気をつけた方が良さそうだ。何のつもりか知らないけど、血合いに水を差すつもりなら容赦しないわ。お前、殺す。オーケー、かかってきな。もしかしてあなたは、教えて、どうして私を助けてくれたの。逃げろレイコ、逃げて、早く。やっぱり姉さん、藤子姉さんなんでしょう。はい、そこまで。何をしてるの、イーブルローズ。お前の出番じゃないでしょ。ドクターアナスタシア、レイコに手を出すな。なるほど、レイコに会って記憶が戻り始めた。記憶、どういうこと。おいで、もう一度何もかも忘れさせてあげる。お前にはイーブルローズでいてもらわなくちゃ困るのよ。Ugh!
手加減していれば図に乗るな。やめて。ここはひとまずシナリオ変更か。帰りなさい、早く。姉さん、一体どうして。来るな。姉さん、なぜここにいる。帰れと言ったはずだ。姉さん、あの時助けてくれたのは姉さんだからでしょ。お前の姉さんは死んだ。まさか、そんな。危険するつもりがないなら私が倒す。手加減はしない。嫌だ、そんなの嫌だよ。勝負の世界に情けを。そうでしょ。それは母さんの。レイコをあいつと戦わせるわけにはいかない。そんなことをさせるわけには。you
レイコ、しっかりして。姉さん。レイコ、強くなったわね。あらあら、とうとう記憶が戻っちゃったみたいね。アナスタシア、貴様。私の書いたシナリオと少し違うけど、まあいいわ。レディ X と娘のお前を戦わせることができるなら。娘、まさか母さんは、母さんは生きてるの？違う、母さんは死んだ。レディ X は母さんなんかじゃない。レディ X は最強の盾と矛を持つ格闘家、プロレスラーをマテリアルに軍事目的で開発された殺人兵器。こいつはその操り人形に神風ローズの格闘遺伝子を移植したのよ。そう、そして神風ローズはレディ X として生まれ変わったの。じゃあやっぱり。騙されないで、レイコ。母さん、神風ローズの伝説は私が守る。姉さん。あさあ見せてもらおうか、宿命の親子対決を。一生タイム。神風ローズの伝説はこれ以上怪我させない。
れ式で、これ式で。Thank you.
で、これ式で、you
ウーラー、まさか私のレディ X が。許さん、日の本姉妹、この月は必ず払ってもらうぞ。姉さん、一緒に帰ろう。私には帰る場所なんてない。どうして？日本に帰ってまた一緒に。姉さん、日の本藤子は死んだ。私が殺した。嘘。姉さんなんでしょ？肌を合わせればわかるもの。いつも母さんと三人で練習してたんだもん。私はイーブルローズ。日の本藤子だけじゃない。これまで何人ものレスラーを闇に葬ってきた。そんなの姉さんのせいじゃない。きっとドクター・アナスタシアが無理やり。ドクター・アナスタシアは逃げたわ。でもまた必ず現れる。新たな犠牲者を求めて、さらに残酷になる。そんなことになる前に必ず探し出して息の根を止めてやる。この手で。私も一緒に。ダメよ。レイコンがいなくなったら神風ローズの名は誰が継ぐの？神風ローズの名。レイコンは日本に帰るの。日本に帰って神風ローズの名を継ぎなさい。姉さん、またどこかで私たち、またどこかで会えるよね。わかる。でも会わないで済むことを祈ってる。なぜ？また会えるとしたら、きっとそこ地獄だから。